皆さんこんにちは。動画のご視聴誠にありがとうございます。本日のテーマは日本総研の大森さんに聞こう、企業がやるべき環境対応 SBT 編です。これまでエプソンは環境について基礎的な内容を提供してきましたが、今日を含めた3回シリーズはやや上級者向けの内容となっております。そもそも、なぜエプソンが環境対応について語ってんのって思われる方もいらっしゃるかとは思いますが、実はセイコーエプソングループでは小・小・性の理念のもとに、無駄を省き、より小さく、より精緻にするという考え方に基づき、プリンターやプロジェクターなどの商品を開発してきました。日本の販売機能を担う弊社エプソン販売では、その理念を具現化するために昨年グリーンモデル推進組織を立ち上げまして、環境エバンジェリスト制度を導入し、お客様に広く環境貢献の重要性を訴求しています。その取り組みの一つとして、今日のこのような動画を作成しており、この動画以外にも多くのためになるコンテンツを用意していますので、ぜひそちらもご参考ください。それでは、今回のテーマでございますけれども、大森さんに SBT について教えていただきたいと思います。大森さん、どうぞよろしくお願いいたします。はい、日本総研の大森です。で、本日は SBT について解説していきたいと思います。それでは早速ですが、企業をやるべき環境対応というところのおさらいからしていきたいと思います。今画像を見られているかと思うんですけれども、これが縦軸が CO2 の排出量、横軸が時間になります。で、時間の経過とともに CO2 の排出量を下げながら、これ円の大きさは企業の価値ですねというものを高めていくというのが今企業が求められているものです。で、そんな中で環境対応としては大きく5つあります。1つ目はそもそも CO2 の排出量というものが、把握できているかというものです。これがスコープ1、2、3という概念になります。スコープ1、2というのは自社の排出量、または電気などを使用したような間接排出量になります。で、一方でスコープ3といったものはですね、バリューチェーン、サプライチェーンといった、自社が製品を作ったり、それを納入したり、または資材を購入したりした時の、間接排出量になります。で、そういったもので、当社がビジネスを行っている上で CO2 を排出しているものを 1,2,3 で把握する。で、その把握したものをですね、結局どうやって下げていくかというものを、シナリオ分析するというのが TCFD というものです。で、続いてそのシナリオ分析のもとに、環境の目標を決めるということで、今日本政府はですね、2030年 46% 減、2050年カーボンニュートラルという、ゼロ目標を持っているわけですね。ですので企業の方でも、基本的には2030年 46% 下げましょう、2050年にはネットゼロにしましょうというものが、決められているというものです。で、これを下げていくわけなんですが、実際じゃあ2050年カーボンニュートラル目指しましょうといった時に、それ言ってるだけなんじゃないのというのが、これグリーンウォッシュと言われてますけれども、そういった疑義が出ないように SBTI、 今日のテーマになりますが、サイエンスベーストターゲットという科学的根拠を持って削減目標と削減施策を考えるものが2番になります。で、最後にですね、そういった削減をしていくにはやっぱりコスト、お金がかかってきます。で、そのお金が、費用対効果、投資対効果が良いように判定できるために ICP、社内炭素税、社内炭素価格みたいなものを設定し、総じてこの、CO2 の排出量を下げながら企業価値を上げていくという、この移行計画といいます。この移行計画を作るのが企業がやらなきゃいけない環境対応です。で、この移行計画が蓋然性高く進んでいると、この6番ですね、機関投資家が CDP なり S&PJPX カーボンエッセント指数みたいな形で評価をされて、皆さんの企業価値がより高まるといったようなものです。で、本日はですね、この2番の SBTI について説明していきたいというふうに思います。で、そもそもですね、 SBTI と SBT というものがありますが、先ほど申し上げたように SBT はサイエンスベーストターゲットというものですね。で、 SBTI の I はイニシアチブというものです。これ英語でイニシアチブと言いますが、団体だと思っていただければと思います。
でこの SBTI という団体を作ったのが、まあ、ここに書いてあるパンダの絵がある WWF と CDP カーボンディスクロージャープロジェクトと WRI、UNGC 国連ですね、国連グローバルコンパクト、この4つの組織が、まあ、みんな根拠を持って削減目標を決めましょうよと、そうじゃないとカーボンニュートラルできませんよねということで SBTI という組織を、まあ、2015年に作ったわけですね。まあ、ここでちょっと問題ですけど、2015年というと小池さん、他にもできたものがありますが、何か思いつくものありますか？2015年ですか？2015年、パッと出てこないんですが、何ですか？2015年はですね、国連が定めた SDGs というものも定められているわけなんですね。まあ、なので皆さんがご存知の SDGs というものを国連が2015年に定めて、その一丁目一番地の社会課題である気候変動対策にも責任を持って取り組むということで、この SBTI という組織も2015年に立ち上がったというものですね。まあ、なので世界全体が社会課題に目を向けて解決していこうという元年だったのが2015年というふうに覚えていただけるといいんじゃないかなと思います。でじゃあ SBT の認定基準というものがありますが、実際 SBT は認定する、認定されるというふうに言葉として使います。でこれ何かというと、まあ、先ほど申し上げたようにグリーンウォッシュ、まあ、カーボンニュートラル目指しますとか脱炭素目指しますと口だけで言ってる企業が、まあ、ややもすると多いんじゃないかというものですね。ただ現実見ると気候変動の影響って結構過酷でして、実は2050年カーボンニュートラルが達成されないと2100年、まあ、1.5 度もしくは2度以上の地球温暖化効果が出てしまうというものですね。今のシミュレーションでいくと何もしなければ4度以上になってしまうというものなので、まあ、今のままでいくと、まあ、4度暑くなってしまう状況ですね。でそんなことを、まあ、防ぐためにも2050年までカーボンニュートラルを目指さなきゃいけない。もともとパリ協定の中では、まあ、2度未満のシナリオで良かったわけなんですが、まあ、ここで書いてありますように、まあ、今はですねカーボンニュートラルできるこの 1.5 度シナリオというものを遵守しないと認定されなくなってしまったというものですね。まあ、なんでここにも赤字で書いてますが、結構野心的な目標をまあ掲げながら、まあ、順次下げていかなきゃいけないというものですね。でポイントなのがこの総量というものの削減が必要です。まあ、基本的には西高エプソンさんも製造業ですので、まあ、どんどん工場を作れば売上も上がって CO2 も上がってきますね。でこの CO2 の排出量を売上で除した場合がこれ原単位というものです。でただここで言われているのは総量になりますので、そもそもの CO2 の量自体を減らさなきゃいけない。でそうすると企業からすると売上を上げながら総量を下げるということをやっていかなきゃいけない難しさがあるので、原単位じゃなくて総量であるということが難しいポイントの一つです。でもう一つスコープ3という目標が、先ほど申し上げたように自社の努力ではなくてサプライチェーンの、まあ、協業先のメンバーとともに達成しなきゃいけないというものがあるので、この難しさ2つ目としてはこの2つがあるのかなと思います。でただスコープ3というのはですね、自社の、まあ、サプライチェーンの中でも、まあ、自社の事業領域とは少し離れた、まあ、協業先の話になるんですが、協業先の目標を持たなきゃいけないのはこの全体ですね、スコープ1,2,3 の排出量の合計の 40% 以上がスコープ3に CO2 の排出量が、まあ、偏っている場合にスコープ3もしっかり目標を定めて下げていかなきゃいけませんよっていうのが、まあ、認定基準になってきています。でこの認定されるにもですね、こう長期的に2050年カーボンニュートラルしますとかって言うんじゃなくて、本当にコミットして下げていかなきゃいけないので、まあ、基準年からですね5年から10年という比較的短いスパンの中でどうやって下げるのかっていうのを科学的根拠に基づいて、まあ、ちゃんと立証しながら下げてください、そうじゃないと認定しませんよというような、まあ、やや厳しめな認定基準になります。でこれを実際ですね、認定を得たいよと言った時にどういう申請かというと、まあ、コミットメントレターですね、まあ、英語で言うとコミットメントなのでお約束しますと、なので CO2 の排出量を下げていきますよというのを、まあ、お約束する宣言というものを、まあ、事務局に提出しますと。でその時に目標ですね、まあ、2030年 46% 減、2050年カーボンニュートラルみたいなものを、まあ、目標設定し申請書を提出しますと。
でこの妥当性検証っていうのがこの SBT の事務局サイドから回答がされるもので、まあ、全然根拠ありませんねとか、これはまあ妥当性ありますねみたいなことで、これはまあ有料になるわけなんですが、妥当性検証されまして、まあ、OK 認定された場合にはウェブサイトに名前が載ってですね、年1回の報告義務と目標の妥当性の継続的な検証というものをまあしていかなきゃいけないというものです。なので1回申請して終わりじゃなくてですね、これはまあ継続的にやっていかなきゃいけないというそんなものになります。でそんな企業って増えてるんですかっていうことなんですが、SBT の認定企業というのはこの気候変動対策の文脈の中では、まあ、相当ですね、その科学的根拠に基づいて CO2 排出量を削減していくというその姿勢の表れそのものになってきますので、実際に認定を取得するのはちょっと難しいは難しいんですよね。なんで実際に認定取得できたのってこの489社ぐらいです。2023年8月末時点ですね。で今から頑張りますよって言ってるのが659社ぐらいあります。でネットゼロカーボンニュートラルまでコミットしますっていうのは、まあ、日本の企業の中でも19社、世界でいくと372社ぐらいしかまだコミットできてありませんので、まあ、この数がどんどん増えていけば本当にカーボンニュートラルできそうだよねという世界観が生まれてくるものです。まあ、ですのでこういったものにこう準じて削減目標を決めていくということが、まあ、結果的にはカーボンニュートラルの世界を生み出すというわけですね。で冒頭ですね、セイコーエプソンさんも少々性という理念を持たれて、まあ、脱炭素に向けて頑張ってますというわけなんですが、実はセイコーエプソンさん進んでおりまして、2018年にこの SBT というものを認定を取得されています。まあ、当時はおそらく2度未満のシナリオで捉えているかと思いますが、おそらく今は 1.5 度シナリオで捉えているんじゃないのかなと思います。まあ、それぐらい進んでいる、まあ、ESG 先進企業なのかなと思います。でそんな話って上場企業や大企業の話なんですよねというので、もし視聴者の皆さんに中小企業の方がいらっしゃったらですね、いやそうではなくてですね、実際この SBT というものは中小企業版 SBT というものがあります。なぜかというと、先ほど申し上げたように、大企業が頑張ってもスコープ3、大企業のスコープ3に該当する、まあ、いわゆる川上の小さい会社や川下の、まあ、小さい会社っていうものも一緒になって達成していかないと、まあ、カーボンニュートラルなんてできないわけですよね。まあ、なので大企業が頑張ったところで中小企業、日本でいけばほとんど9割ぐらいが中小企業になりますので、中小企業が頑張らないと意味ないですということで、 SBT もですね、中小企業版 SBT というものがあります。でただこの大企業ほど厳しいものではなくて、まあ、ここに書いてありますけれども、中小企業版 SBT に関してはスコープ3というよりかスコープ 1,2 の排出量の中で削減目標を、目標レベルここに書いてありますが、まあ、やや緩やかなものですね、やや緩やかなもので設定しましょうというものです。まあ、それでも緩やかといっても 50% 減までなりますので、まあ、厳しいは厳しいんですけど、 SBT をまあ認定を受けることで中小企業の方々も脱炭素に本腰入れられるような、そんな制度になっているというものです。さてそんな厳しい認定を受けて、まあ、メリットあるんですかという話があるかと思うんですが、まあ、大きく2つあります。1つはですね、この SBT というものはもうグローバルのガイドラインとして、まあ、そこそこですね市民権を得ています。まあ、ですので、まあ、日本だけで SBT とかって話ではなくて、これ世界の中で取引をされていく中で SBT 認定されているというのは相当な信用力になります。まあ、ですので例えば中小企業の皆さんからして SBT 認定が取れている中小企業ですなんてことを世界で言った場合には、新しい受注がまあ見込めるようなこともありますし、既存のバイヤーからの CSR 調達やサステナ調達といった時にサプライヤー排除と言われるようなリスクの軽減にもなるんですね。まあ、ですのでこの SBT を積極的に取ることで、まあ、グローバルな信用力が向上するというものと、あと CDP というテストがあります。カーボンディスクロージャープロジェクトというテストがあるんですが、 SBT の認定を受けておくとこの CDP のテストも評価向上として点数が上がります。まあ、ですので日本でいくと完成車メーカーさんですね、トヨタさんとか日産さんとかそういう自動車メーカーさんはサプライヤーにこの CDP というテストを課しておるんですが、まあ、そういった意味では CDP のテストの点数を上げようとすると SBT の認定も取っておくと、まあ、得ですねというのが1点目です。で2つ目は、蓋然性の高い CO2 の排出量の削減目標設定による経営戦略制度の向上とあります。これ何言ってんのっていうところなんですが、まあ、例えばカーボンニュートラル目指しますとか CO2 の排出量 50% 削減しますっていうのは、先ほど申し上げたように売上や営業利益を高めようとすると特に
製造業でいけば CO2 どんどん出てしまうんですよね。でそんな中でも総量を下げなきゃいけないとなると、まあ、そこそこコストがかかってくるわけなんです。でそのコストが根拠を持ってこんな削減手法がありますねということで、まあ、蓋然性の高い削減手法が分かりますので、そうすると CO2 の排出量を例えば 30% 下げるのにこのぐらいのコストがかかりそうですねっていうのが結構具体的な数値として見えてきます。でそうした時に営業利益率こんだけ下がっちゃうよね、なので新しい事業を始めましょうとか、今の段階から営業利益率高めときましょうみたいな話ができますんで、そういった意味ではこれからの、まあ、経営戦略を考える上でも、まあ、重要なんじゃないかなというのが、まあ、今からやっておくメリットの2つなのかなと思います。まあ、以上簡単ですけれども SBT の解説になります。大森さんありがとうございました。はい、それではですね、今教えていただいた内容でもいくつか質問が生まれたんじゃないかなと思いますので、環境エヴァンジェリストの小池さん、中村さんから質問いただければと思いますが、いかがでしょうか。ご質問ある方いらっしゃいますか。じゃあまず私から、はいはい、非常に SBT について分かりやすく説明していただきましてありがとうございました。はい、今後も多分 SBT を取得していく企業さんというのは、まあ、増加傾向にあるとは思うんですけども、実際に言える範囲で結構です。 SBT を取得することによって企業価値の向上につながった例ですとか、そういったものがありましたら教えていただければと思います。はい、ありがとうございます。そういった意味でいくと、SBT 単体だけで、まあ、企業価値が上がるというと、まあ、今ではあんまりそのここ単体だけではちょっと上がりづらいですね。もしあるとするとですね、中小企業の方々が SBT の認定を取られて、バイヤーからの信用力が高まって、結果的にその SBT が取れてるサプライヤーさんがいるんだということで、他の受注がつながる例っていうのは実際あります。私がご支援した例であります。一方で大企業さんからするとこれ SBT 単体だけで企業価値が上がるかっていうと、どっちかっていうとこの 1番から5番全部やらないと、基本的には本気でカーボンニュートラル目指してんのとか脱炭素目指してんのっていう見られ方をします。ただ逆にこの1番から5番ちゃんとやると、株式価値ですね、機関投資家と呼ばれている ESG 投資家からの投資をジャッキすることができますので、そういった意味では企業価値が向上し、資金調達の融通性が上がるというのは考えうるかなというふうに思います。なるほど。 SBTI というのはやはり削減施策なので、はい、それをまあベースとして実行策を考えるというところまでがセットにならないといけないということ。そうですね、削減目標と削減施策で、削減施策が実は今の技術だとそんなに施策がないんですよ。例えばソーラーパネル引くとか、はい、電球は LED にすると、そうすると全然 CO2 削減できないじゃないか、じゃあエプソンさんのインクジェットプリンターを入れたら削減できるじゃないかとかって考えちゃうんじゃないかなと思います。ありがとうございます。はい、マキさん大丈夫ですかね。はい、はい、では中村さんはいかがでしょうか。はい、質問よろしいでしょうか。はい、お願いします。わかりやすいお話ありがとうございます。はい、気になったのが SBT 認証を取得している企業さんは増え続けているというようなお話がありましたが、はい、それは公表されているとあったと思うんですけれども、その公表されている情報を実際に見に来る企業さんだったりとか、そのどういう層の方が見に来てどういう目的でその情報をキャッチしに来るのかなということが気になりました。ありがとうございます。まず上場企業でいくとですね、 ESG 投資家はこれインベストメントチェーンというんですが、良い会社に投資をすることで世界が良くなることを希望しています。でただ企業が勝手に、例えば先ほどグリーンウォッシュというふうに申し上げましたけれども、頑張ってカーボンニュートラル目指しますって口では言ってるんですけど、実態が伴ってない会社っていうのがいないわけではないですよね。でそうした時に企業が出している統合報告書というものがあります。でその統合報告書の中に SBT 認定を、まあ、受けていた削減目標と削減施策を考慮した移行計画を持ってますというふうなアピールをすると、 ESG 投資家からすると、まあ、ちゃんとした削減施策と目標に伴って脱炭素を目指してるのね、なので投資をしようじゃないかというような、まあ、ロジックにつながってきますので、まあ、そういった意味では統合報告書で開示するっていうのが一つですね。でもし中小企業の方々からすると、先ほど申し上げたように SBT の認定を取ると CDP というテストの点数が上がります。
で今日本ではですね、よくサプライヤーとバイヤーからの中でのサステナ調達の、テストみたいなものでよく使われているのが CDP というものとエコバディスというものになります。でこの CDP の点数が上がるのを背景に、まあ、SBT を認定取られる方々、中小企業の方々もいらっしゃいますので、そういった意味では、バイヤーが信頼性を持ってサプライヤーを、まあ、認定する、まあ、認定するというか選定する根拠として SBT 認定というのが、まあ、結果的には影響が出てくるというのが一つ言えるのかなというふうに思います。はい、ありがとうございます。はい、はい、あ、どうぞ、はい、大丈夫ですか。大丈夫です、ありがとうございます。はい、はい、ありがとうございました。はい、皆様も、大森様のですね講義を受けて SBT への、理解が深まったのではないでしょうか。ありがとうございました。はい、エプソンはお客様の脱炭素を支援する、環境経営のご支援をしております。エプソンだけではですね、できることが限られておりますので、さまざまなパートナー企業様と競争をし、さまざまなお客様からのご相談を受け付けておりますので、お気軽にご相談をいただければと思っております。支援できる主な環境対応メニューとしまして、こういった一覧で写しておりますけれども、まずはじめに、脱炭素経営に向けてですね、何からすれば良いかわからないといったお客様向けに環境アセスメントサービスというものも、構えておりますので、ぜひご相談をいただければと思っております。今日の、動画を見ていただいて SBT についてのご質問もありましたら、ぜひお問い合わせいただければと思っておりますので、どうぞよろしくお願いいたします。本日はご視聴いただき誠にありがとうございました。